ほらが相手だ。行くぞ。何？おお、そんな。行くぞ。よっしゃー。少し本気出すか。ほらよっと。ほら。サイヤ人は戦闘。任せておけ。このお荷物が逃げられるか。最高の力で早く。はい、おめえの力。好き勝手にはさせないぞ。好き勝手にはさせないぞ。にひひシャッウィッシャー。これがスーパーサイヤ人だ。はっはっやっはりゃはい行くぞ。本気でやっ。おめえはオラに勝てねえ。いっけー。おめえをぶっ倒す。うわっはっはっはったふっふっうわっ行くぞ。みんなもんか。ふん、かっこいいっす。暇つぶしですか。くたばれな。さあ行くぞい。ファイト。おう。オラが相手だ。俺は怒ったぞ。はっはっやっはりゃはいオラの全力だ。みんなもんか。ファイト。おう。仕方ないですね。そこだ。覚悟しろ。切り刻んでやる。さあカチンコチン。俺の戦闘力を見せ。
オラが相手だ。オラの全力だ。オラの勝ちだ。せいぜい楽しませてくれ。俺だって戦えるってところを見せてやる。本気を出せば裏へ。これで最後だ。この世に悪がある限りおめえはオラに勝てねえ。こうなった僕は結構すごいんだよ。これで最後だ。孫悟空。おめえをぶっ倒す。行くぞ。何？そんな。行くぞ。よっしゃー。少し本気出すか。ほらよっと。そら行くぜ。おめえらの全力を出し切れ。やったー。俺もちゃんと腕を上げたんだ。おい、おめえの力見せてみろ。行くぞ。ドクター・ゲロ僕が守るんだ。ン。俺はトリオ・デ・デンジャーズが一人。無理しちゃって。さあ行くぞい。オラが相手だ。行くぞ。ラメラメ。そんな。クーラ飛行戦隊。剣山。受けてみろ。手間かけさせやがって。さっさと勝負を決めてみせます。おめえらの全力を出し。好き勝手にはさせないぞ。ここからが本番だぜ。
オラが相手だ。俺にやらせろカカロット。たっそうはっこれで終わりだビッグバン。こんなことが逃げられるか。